岡隆一郎です。今回はですね、11月2日、もう過ぎましたですけどね、11月2日、私ですね、出雲大社に行って、出雲大社にですね、お参りしてきたんですよね。で、そのね、ご利益っていうんですかね、ありましたので、ご報告させていただきます。そうですね、出雲大社行きましてですね、本当はですね、神様に、出雲大社の場合は、あまりお願いしちゃいけないらしいですがね、それを知らなかったもんですからね、お願いしちゃいましたね。何をお願いしたかというと、当然ですね、私ですからね、株が上がるようにとお願いしましたですね。ちょっとね、本当にいけないことだったかもしれませんね。で、その後ですね、株はもう本当にどんどん上がってですね、驚異的な上がり方ですよね。実はですね、その時におみくじも引いたんですがね、おみくじは、こういうことでしたよ。これちょっと見えにくいかもしれませんがね、これがおみくじなんですね。映りますかね。売買というところがありましてね、この下の方にこの辺にあるんですよね。売買ですよ。大いに利ありとね、売買って言ったら私にとってはもう株ですよね。株しかありませんね。大いに利ありですからね、こういうですね、おみくじの言葉だったんですね。本当に嬉しかったですがね、本当かなという思いもありましたけれども、その後の株のね、上昇ぶりを、ね、皆さんもお分かりだと思いますけどね、驚異的な上がり方ですよね。ご利益あったと言えるんじゃないでしょうかね。それとですね、もう一つね、紹介したのがね、これお守りですがね、お守りですね。これ出雲大社のお守りですよ。お守りね、出雲大社60年に1回のね、この遷宮をおやりになったわけですよね。60年に1回ですよ。でね、これ最新はこれあれですよね、大国主の命ですよね。大国主の命っていうのはね、これ3回ですね、蘇ったと言われてるわけですよね。3回ですよ。苦境に立たされることがあったんでしょうね。神様のことですから、私も事実だったかと言われるとね、私も困るんですけどね。いずれにしてもね、言い伝えによりますと3回蘇ったって言うんですよ。これ蘇りの象徴なんですね。これが嬉しいですよね。これをいただいてまいりましたですよね。こういうものね、これ蘇りって読むんでしょうね。ちょっと難しい字ですよね。草冠がついてますよね。3回蘇ったということですから、私はね、歌舞伎史上もですね、蘇るんじゃないかということの期待を持ったんですがね、本当に蘇ってくれてますよね。こんなもんじゃまだね、すみませんね、もっともっとね、蘇ってね、高くなってほしいところでございますけども、とりあえずはですね、11月に2日に行きましたね、ことのね、ご利益があったというご報告でございます。以上、沖縄の株市放送部でした。